それでは今から両方同時に電源を入れていこうと思います。はい、まずは起動時間の速さの違いですかね。いや、まあ iPad Air 軽くなった分すごいいいですよ。 200g 違うんですから。これ 200g はでかいと思います。はい、まあ、ちょっとの差ですね、起動時間。はい、起動しました。じゃあ次はネット落ちと見てみましょうか。はい、じゃあアップル、やっぱねこっちちょっと輝度下げてるんでちょっと暗く見えますけど、まあじゃあちょっと、まあ、アップルのホームページを表示しようと思います。はい、ではい、今分かりました、違い。はい、このくらいの違いですね。はい、ネットの方は。うん、あれ、これ設定ちょっと違う、変えてるのかな。まあ、インターネットの表示の違いはこんな感じになります。まあ iPad 4の方がですね、やっぱちょっと遅いと。で iPad Air の方が、まあ、ストレスなくサクサクとものを見ることができます。はい、で iPad Air の方はまあこんな感じで、まあそれでもサクサクなんですけどね。 iPad Air、 はい、もう分かります、この表示の違い。一番最初にスクロールした時に iPad 4だったらちょっと消えてたと思うんですよ。でも iPad Air の方だったら下の方までスムーズに描画されてますということですね。はい、あんまり変わんないっすね。まあ、はい、じゃあ次はゲームの起動時間を見ようと思います。インフィニティブレード2を同時起動してみようと思います。はい、あまり変わらない、あまり変わらないです。iPad の方、iPad Air の方がサクサクですね。はい、はい、あと色味なんですが、iPad Air の方がなんか一つ一つの色が濃ゆくて、見た目的にもすごいいいです。あと比較するのなんかありましたっけ？まあ、はい、じゃあ今日はここまでにします。まあ、よかったらチャンネル登録とかお願いします。